は写真を紹介、見つけたグラム。今日はこちらです。秋が深まり、黄金色に染まったイチョウのトンネル。その中に佇むのは妖精。伊予市の舞さんが4歳の娘さんを内子町で撮影しました。柔らかな午後の日差しが差し込む中、地面を埋め尽くすイチョウの絨毯の上で可憐な姿を見せています。夢の中に迷い込んだかのような幻想的な空間からは、日本の四季の素晴らしさを感じますね。可愛いですね。可愛いですね。本当に物語の主人公になっていましたね。やっぱりこう見ると秋らしさ感じますね。見ると、はい、写真からは娘さんへの愛情も感じますよね。投稿ありがとうございました。皆さんも季節を切り取った一コマなどお寄せください。